私の秋山です。私の方からですね、高橋先生に続きまして、鉄道の、被害についてご報告させていただきます。時間の関係で、取り上げる状況ですが、地震動によって被害を受けました、鉄道橋の中でも、東北新幹線ですね、それに、時間を割きたいなと思います。東北新幹線の岩国線、線路橋、あとは、東北新幹線とですね、あと在来線の東根線、これが、同じラーメン構造でこうパラレルに走っているところがあるんですが、その長町高架橋のエリア、あと仙台市地方です。この3つについて、お話しさせていただきたいと思います。まず最初に岩切線路橋ですけれども、岩切線路橋の位置は仙台駅に対して、北東の方、岩切、ここの位置でございます。その詳細ですけれども、東本線在来線がございまして、この在来線をまたぐように、東北新幹線が、走っていると。でもこの写真位置のアングルから撮った写真が、こちらでございまして、岩切線路橋は実はこちらの、部分です。でその手前、南側には、塩釜街道可動橋というものが、ございます。でこれ見ていただければ分かりますように、この区間ですね、もうすでに耐震補強されている、こちら太い柱と、耐震補強されずにまだいた、細い柱、これが混在しているエリアでございまして、岩切線路橋の中でも、耐震補強されてない、されてる、されてる、されてないというのがございます。で、このされてない部分で、損傷が出たということです。支障条件簡単に書きますと、産経ガレントの PC 箱下段に対しまして、固定、稼働、稼働、稼働という形で、下段を支えておりまして、被害が出ましたのはこちらの固定周辺を支えている、柱でございます。でこちらにつきましては、先ほど申しましたように、耐震補強はまだ実施されていなかった。でこれが地震後 の被害の写真でございまして、段落とし部におきまして繰り返し作業した、曲げと先端力によりまして、かぶりコンクリートが大きく剥落しまして、一部この辺には尾的筋が、落下している様子というのも見て取れます。でこちらの写真につきまして、私ちょっと地震直後にこの岩切のところには入りませんでしたので、この写真は JR 東日本の方にご提供いただきました。で私たちがですね、調査に行きましたときには、もうすでにですね、尾的筋を通過しました RC 巻き立てによる故障が、完了しておりまして、この箇所につきましては4月7日の余震ですね、受けた後も特に損傷は出ておりませんでした。でこの段落としの損傷は別に特に今回初めて出ているわけではございませんで、例えば2004年の新潟県中越地震でも、同様の段落としの損傷は出ております。例えば宇野川橋梁にかかっている、三景館のですね、箱下駄を支えている単柱式の2本の中間の2本の、柱で段落としの損傷が生じているというようなことがございました。で、こういう被害を受けましてですね、 JR 東日本でも、このような形で耐震補強を進めているんですけれども、耐震補強は当然耐震性能の低いところから順次やっていくわけですけれども、その順次やっていく中で、見送られたもの見送られたものの一つにの中で、こういう耐震今回の地震によって、損傷が生じたということでございます。ですので、兵庫県南部地震後、継続してですね、耐震補強はどんどん行われているんですけれども、これを着実かく迅速に実施して、このような柱の耐震補強を、進めていく必要があるということが言えると思います。続きまして、長町高架橋につきまして、ご説明したいと思います。長町高架橋は、仙台駅の南約5キロほどのところにございまして、このエリアはですね、ちょっとこちらは分かりにくいんですけども、西側に東北新幹線、東側に在来線の東北本線が並走して走ってございます。で東北本線の方につきましては、長町地区のですね、再開発のために高架化工事ですね、中央線なんかでも行われているような高架化工事が進められております。で高架化工事はですね、2000年以降に進められているわけですけども、JR に高架化する際にはですね、 JR 東日本さんの方で技術開発された、内巻きスパイラルを用いた一層ラーメン構造が、採用されていて、耐震基準も兵庫県南部地震の基準を経て、非常に、新しい技術と新しい基準に従った、ラーメン高架橋が、新幹線の横、新幹線はもう年齢30歳を超えているようなものですけれども、その30歳を超えた新幹線と、非常に新しい、在来線が並走して走っているというエリアでございます。
でまず新幹線の部分ですが、こちらもあの先ほど高橋先生の方に十分説明いただきましたが、やはりゲルバー形式のラーメン高架橋がこのエリアは使われております。まあ、こういうあの単純下駄を受ける、横張りがこちら存在しているために、まあ、この部分の柱というのがちょっとこの見にくいんですが、奥にある柱に比べて、短くなっていると。まあ、このために、どうしてもこの位置に、線断による損傷が現れやすいということで、こちらによる損傷もですね、先ほどの阿波市の岩切のことと同じでございまして、三陸南地震2003年、あと2004年の新潟県中越地震、こちらによって損傷が生じております。まあ、あの先ほど高橋先生もお使いになりました写真と同じですけども、こういう岩手県内のこういう大御岩穴の半分の柱の損傷、あと新潟の第一和田村ですね、ところの半分の柱の損傷、まあ、こういうところにあの、船団による損傷が出ております。で、まあ、今回の長町エリアも、まあ、同様でございまして、これは長町駅の南側の撮った写真ですけれども、まあ、こっち単純下駄がこのように並んでいまして、その間を、ラーメン高架橋がつないでいるということです。ちょっと写真分かりにくいんですが、この単純下駄を支える近辺でですね、このすでにあの耐震補強をしているあの工事の跡が見られて、まあ、ほどほどく、まあ、こういう田んぼのところで、船団による損傷が出ている、まあ、主に船団による損傷が出ているということです。でこちらはあの長町駅北側の、ラーメン高架橋はやはり田んぼの柱でございますが、このような松線断による損傷が出ています。あとこちらもこれ私3月20日時点であの調査していて、まあ、毎度あの JR 東日本の調査に行くと驚かされるんですけど、もう20日の時点ではもう大体おかぶりコンクリートが発令終わっても陸金や帯金の廃棄も終わっているという、まあ、そういう状態にまではもうすでになっていたんですけども、ただこれ近づいてよく見てみると、やはりコアコンクリートの部分は相当船断力によってあの損傷が進展しているのが確認されるという状況でございました。で補修後の状態、これ我々が川島団長のもとで調査した時の、調査した時の状態ですけども、まあ、こういう形でもすでに柱の太さが太くなって、補強が終わっているということです。で4月7日の余震後、こちらも見に行きましたけども、まあ、こちらは全く問題はない。補修補強のパターンも先ほど高橋先生の方からご紹介いただきましたけれども、今のようなですね岩切りとか今 のこちらのようにですね鉄筋をついた形で断面補修しているものはいいんですけども、まあ、一部にはですねひび割れ部やコアコンクリートへの樹脂の注入を行いまして、断面を修復して、その後に本格的な補強ということで、後半巻き立てみたいなことを、まあ、するというのがあります。でも現在はですねここで止まっているものも、まあ、いくつかございます。やはりここで終わっているものはかぶり部分をですね断面修復した状態ですので、4月7日の余震の後ですね見に行ったところはこういうような形でやはり7ヘビアレが出てですねかぶりコンクリートじゃないのですか、まあ、かぶり部分が、まあ、剥落しているというようなことが、起きていました。で、まあ、4月9日の時点では、再度の修復工事が、行われていたというところでございます。あと先ほど言いましたようにこの東北新幹線のエリアはですね東北新幹線の、東側にですね東北本線在来線の高架化工事が走っていまして、ちょっとこれ分かりにくいんですが、こちら側に、走っております。でその被害はどうだったのかということで、まあ、簡単にご紹介させていきますと、まあ、同じ位置でですね例えば新幹線を見てみますと新幹線の柱が2本立っていて、その横に東北本線の柱が2本立っています。でこの写真1の2の様子を見ますとですね新幹線の方には先ほどことから言っておりますように、まあ、斜めひび割れがこういうような形で出ていて、まあ、すでにもちろん補修工事は入っているんですけれども、まあ、こういうような形で、非常に30歳を超えている新幹線高架橋には被害がある。で一方で在来線ですね、新しい技術、まあ、それを使った部分につきましては、まあ、ちょっとお分かりなくありませんが、これに、まあ、曲げひび割れが若干残留していると、まあ、この程度の曲げひび割れの残留だと、まあ、幸福変異を少し超えたくらいかなというような感じかと思います。で本当はこの内巻きスパイラルを使った高架橋の良さというのはこの差と本格的に発揮されるのであって、別にこれはまだこの高架橋の良さを出しているものではないんですけれども、まあ、少なくとも新しい基準で作って新しい技術を作っているもの、まあ、これについてはほとんど損傷は出ていないということを確認いたしました。であと、まあ、ラーメン高架橋先ほどから、まあ、同じような構造で並んでいますと言いますけど、まあ、一点違うのがですね東本線のラーメン高架橋の方はですね地中張りがございません。まあ、地中張りがなくこの今こう地割れをしておりますが、この部分にはソケットがのようなものが入っていまして、それで、まあ、1本の柱に1本の、まあ、杭が下につながっているというようなものがありまして、
まあ、こういうのは丸い形の我が自身語に見えるわけですけども、まあ、こういう構造にしていることもあって、まあ、周期特性としては少し長い、こういう周期が少し長いのか、まあ、こういうのも、まあ、もしかしたら、まあ、自身語 の被害の経験に効いたのかもしれませんが、この辺ちょっとまだ今後の研究もいると思います。まあ、長浜新興海峡の被害のまとめですけれども、まあ、三陸南地震、新潟県の中越地震、まあ、同じような先端損傷が再び、出ましたと。ただし、まあ、損傷した部材はですね、まあ、現在進められている耐震補強の数に対象になっていて、まあ、ちょっと地震の来る位置がタイミングが、まあ、少し前に来て、まあ、損傷が出てしまったという形です。あと、まあ、現在も非常に仙台エリア大きな余震が続いております。私は仙台に家があって、単身赴任でこちら来ているんですけれども、自分の家の方も本震と変わらないぐらい、まあ、家の中は揺れて、まあ、いろんなものが散らかってしまったというような状況でした。まあ、こういう状況の中で本震後にですね、補修した部材っていうのが、余震の後に、まあ、再度損傷しているような例もございました。で、あと一つ、まあ、兵庫県南部地震後に制定された耐震基準に準拠する構造物は、まあ、構造的にほぼ無損傷であったということでございます。あと最後、残り時間では仙台市地下鉄のお話をしたいと思います。仙台市地下鉄は今東西線というのを作っているんですけれども、現在仙台はこの南北線というもの1本だけでございます。で、地下鉄なんですけれども、最後のですね、この八乙女駅の北側ですね、泉中央と八乙女駅間というのはですね、高架橋で、地下鉄というのは実際は高架部分、地上を走っております。で、1992年にですね、利用可能に、なったものでございます。で、まあ、この部分のちょっと高架橋を見てまいりました。あと新聞報道で見ますと、この八乙女駅近くですね、まあ、この辺りは、まあ、1100あるぐらいの地震が出て、まあ、非常に強い地震が出ているというわけです。で、簡単に漫画絵で描いた、この辺りの高架橋の例ですけども、ラーメン高架橋がずっとありまして、七北川、これを読むんですが、七北川を、箱桁でこうずんと大きく、まあ、飛ばしているというような形でございます。こちらまず被害の部分ですけれども、まあ、こちらですね、七北川の北側になるんですけれども、ここ単純桁を受ける、まあ、中層張りのところで、中層張りですね、横張りのところにもこういうようなひび割れが出ていると。まあ、これちょっと鉄道の関係の方に見ていただいたんですけども、まあ、推測だという断りの中ですけれども、まあ、地上部とですね、張りが、まあ、何らかの理由で一体化していて、桁がこちらですね、南側、こちら南側になりますが、南側に引っ張られたときに、このカブリコン、針のですね、カブリコンクリートを一緒に引っ張らしたんじゃないかというようなことです。まあ、いずれにしても こちらの方に、南側に力が働いていると。で、まあ、その関係で、今の針がこちらくらいにあるんですけども、その七北川を渡ったその反対側、対岸の方ですね、こちらの方に桁がさらに乗っているんですけど、やっぱりこれも同じように多分こう、南側に引っ張られたんだろうと。そうするとその時にですね、これちょっとこれをパラペットと呼んでいいか分かりませんが、兄弟部分のこの上に乗っているで、こいつがですね、ちょっとなんかぼやけちゃってますけれども、これが引っ張られることによって、この部分がですね、自合鉄筋が外側にはらみ出して、かぶりコンクリートが悪化している、まあ、曲げ損傷と言えると思いますけれども、まあ、そういうような損傷形態が出ていて、まあ、このようにどんどん損傷があって、かぶりコンクリートが剥落しているようなところがあります。で、さらにまあこの桁がこう動いた形としてですね、さらに横にあるラーメン高架橋の端部のところを見に行きますと、まあ、こういう衝突した跡も残っていたということです。ただ、これにどういうふうに高桁がですね、この今 の損傷に寄与したかというのは、ちょっと現地の調査では分かりませんでした。で、あとこれ以外 の損傷ですけれども、この高架橋自体は兵庫県南部地震以前にですね、進行されているもので、まあ、その後、こういうような形で柱に一部耐震補強がされているんですけれども、まあ、こういう補強された柱につきましては特に大きな損傷というものは、見られませんでした。あとそれ以外はですね、先ほどのラーメン交換橋と全く同じでゲルバー式のラーメン交換橋ですので、どうしてもまあこの端部の柱が短いところに先端のひびが出やすい。ただまあ非常にかぶりにうっすらと入っている程度のひび割れでとどまっていたということが示唆しています。最後まとめをさせていただきますと、新幹線ですね、これまでも、三陸南の地震、新潟県中越地震で被害が出ていますが、まあ、今回一つ大きな特徴はですね、非常に広域にわたって損傷が発生したと。三陸南は例えば50キロ範囲ぐらいに、新幹線高架橋の被害を集中しましたし、中越の地震の時にも長岡駅の南側の多分長岡駅ともう一つの、ね、ちょっと忘れちゃいましたけど、その一つの駅の区間ぐらいで損傷は集中していました。
まあ、それに比べると今回はですね、岩手県、宮城県、福島県にわたってまあやられているということで、非常に広域にわたっているというのが特徴かなと。ただ損傷の出た損傷としてはですね、まあ、これまでと全く変わらず船団による損傷、弾落としの損傷という形で、まあ、こういうのを防ぐために着実かつ迅速に耐震補強を進めていただきたいなというふうに思います。あとはもう一つ、いいところといいますか、まあ、今作っている新しい技術で作ったもの、新しい技術を作ったもの、まあ、これについてはほぼ無損傷であったということで、まあ、今の路線というのは正しいのかなというように感じました。以上で発表します。